はい、こんにちは、こんばんは、ポチョです。ということで今日は和十地下鉄新路線駒岡線の走行映像の紹介です。駒岡線はスタジオ前から駒岡駅に結ぶ地下鉄線です。ということで早速乗りましょう。お待たせしました。この電車は和十市地下鉄駒岡線直通駒岡行きです。発車までしばらくお待ちください。ドアを閉めます。ご注意ください。本日もポッチョ鉄道空港本線にご乗車いただきまして誠にありがとうございます。この電車は普通、地下鉄駒岡線直通駒岡行きです。次はスタジアム前です。和十市内線。和十市地下鉄公開線西中金線駒岡線はお乗り換えです。本日もポッチョ鉄道空港本線にご乗車いただきまして誠にありがとうございました。お待たせしました。この電車は各駅停車駒岡行きです。発車までしばらくお待ちください。ドアを閉めます。で、荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。本日も和十市地下鉄駒岡線にご乗車いただきまして誠にありがとうございます。この電車は各駅停車駒岡行きです。次は地下鉄新公開です。ドアを閉めます。ご注意ください。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は新公開大通りです。ドアを閉めます。ご注意ください。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は新公開です。ポッチョ鉄道ルイス鉄道はお乗り換えです。ドアを閉めます。ご注意ください。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は新名町です。ドアを閉めます。ご注意ください。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。
次は新名中央です。ドアを閉めます。ご注意ください。手荷物をお引きください。不意なご乗車はおやめください。次は越路です。ドアを閉めます。ご注意ください。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は終点駒岡です。本日も和十七地下鉄駒岡線にご乗車いただきまして誠にありがとうございました。ということで、ホッツ鉄道空港本線の少しの旅と駒岡線の旅はどうでしたか？かなりちょっと長かったですね。ちなみに駒岡線奈良駅で北朝鉄道1駅含むと8駅も行ってました。まあ短距離の地下鉄でもありますが、かなり一応各駅停車までかなりゆっくりな地下鉄でしたね。ということで皆様どうでしたか？ということで今日はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。ということで、じゃあさよなら、バイバーイ。